12番乗り場までください。ホームの幕閉まります。11番乗り場停車中、11時49分発、輝き528号、東京行き、まもなく出発いたします。ご利用のお客様、お近くのドアより車内へご乗車ください。次の博多562号ご利用のお客様は、ホームの先からは離れてお待ちください。11番乗り場から輝き528号東京行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りのお客様はホームの柵の内側までお下がりください。11番乗り場停車中、11時49分発、輝き528号東京行き、まもなく出発いたします。11番乗り場東京行き輝き号、列車のドア、ホームの柵が閉まります。お気をつけください。